クロードが先を進むと、火にまみれた大きな裂け目が姿を見せた。我の苦しみのようであろう。武士はここで死ぬ。己の悲鳴に抱かれながらな。神は約束を果たした。クロードの前途を開くため、己の力を宿した道を生み出したのだ。
かつて我は力ある巫女であった。それゆえ対馬を滑る者の妬みを買った。神が我に従うことを恐れたのだ。Thank you.
大地が我が血を吸い込み、人柱の儀式は成就した。思い上がった連中のために捨てるべき命などないはずだ。腹をすかせた結界がムクロをむさぼる。だがこれが求めているのはただの血ではない。まことに欲しているのはクロードの血。
り返した。死に飢えたけだもののよう、気の済むまであがくがいい。何も生まんが、甘うものか。クロードの前によく知った弓が現れた。これは打ち常の光の弓だ。
Thank you.
っておられぬほどの深手を負った。クロードは余力を振り絞った。いつまで人の下旨に従うのだ。痛みに耐えるのは主なのだぞ。封印を解く。怒れる鬼が道を阻みにやってきた。己の死にすら気がつかない。阻みにやってきた。
れたが最後、敵に逃れる術はない。クロードは空を見上げたが、風が吹阻みにやってきた。どうしよう
風を受け膝から崩れ落ちた。先へと続く道が目の前に広がる。主と神は似ておきの力が恐れられる日が来るぞ。その時、神を守ったことを悔やむがいい。クロードは空を見上げたが、風が吹くことはなかった。